韓国がヨルダンとドロー。どうなるアジアカップラウンド16。皆さんこんにちは、ミンサカニュースです。19日に森保ジャパンはイラクと対戦し、残念ながら1対2で敗戦。グループ D1 位通過の夢は破れ、次戦インドネシア戦でグループ2位をかけて戦うことになります。もし2位通過の場合、韓国が所属するグループ E の1位と対戦の予定。果たしてどうなってしまうのか、ちょっとドキドキですよね。そんな今回は、日本がラウンド16に進出した場合、どのような相手と対戦する可能性があるのか、そのあたりを推察していきたいと思います。まずは日本が属するグループ D の現在の順位表を見ていきましょう。イラクが勝ち点6で1位、日本が勝ち点3で2位、インドネシアも勝ち点3となり、得失点差で3位となっています。まず前提条件として、本大会でグループ内の順位は以下の条件で決まります。通常通り、まず勝ち点の総数で決定し、それが並んだ場合はこちらの条件1から3に従って決定。条件1にある直接対決の結果が最優先となります。次戦インドネシア戦で日本が勝ち、イラクが負けると勝ち点は6で並びますが、条件1、当該チーム間の対戦における勝ち点により、日本はすでにイラクに負けているため1位になることができません。イラクは3位のインドネシアにも勝っているため、すでに1位通過が確定。日本はイラクの結果に関わらず、次勝てばグループ2位通過が確定することになります。同試合でもし引き分けた場合、日本とインドネシアは勝ち点4で並び、さらに条件1の当該チーム間の対戦における勝ち点でも並びますが、条件2の得失点差により日本がインドネシアを上回るため2位が確定となります。では日本がインドネシアに負けるとどうなるか。その場合、自動的にグループ D3 位となります。仮にベトナムが3戦目でイラクに勝ったとしても、日本と同じく勝ち点3。条件1、当該チーム間の対戦における勝ち点により、1戦目で日本がベトナムに勝っているためベトナムが3位になることはできません。先日ベトナムはインドネシアにも負けたため、すでに4位が確定し、アジアカップは敗退が決まっているわけですね。では日本が次戦で負けて3位になった場合、敗退が決まってしまうのでしょうか。いえ、決勝トーナメント進出の可能性が残ります。本大会では各グループで3位となったチームのうち、上位4チームが決勝トーナメントに進めます。グループは A から F の6つ、そのうちの上位4チームなので可能性は十分残されます。ちなみにグループ3位の上位4チームは以下の条件で決められるようです。最優先は総勝ち点の多いものとなり、以下条件4の得失点差から条件8まで決められているようです。日本が3位になる条件は前述の通り、インドネシアに負けた場合のみ。その場合、勝ち点は3のまま、得失点差は負ければ0以下になりますね。まあそこまでもつれることなく、次戦に勝って2位で抜けたいものです。そしてもし2位で抜けた場合、ラウンド16の対戦相手はグループ E の1位。万一3位で抜けた場合、グループ A かグループ B の1位と対戦することになります。グループ A はすでにカタールが1位通過を確定、グループ B は次のオーストラリア対ウズベキスタンの勝者が1位となります。では次に日本が2位で抜けると期待して、対戦相手となるグループ E の状況を見ていきましょう。昨晩グループ E の2戦が行われ、ヨルダンと韓国戦は2対2のドロー、バーレーンとマレーシア戦は1対0でバーレーンの勝利となりました。これによるグループ E の順位表はこちら。勝ち点4でヨルダンと韓国が並び、得失点差でヨルダンが1位、韓国が2位。ただバーレーンも勝ち点3で追走していますので、次戦の結果でどうなるか分かりません。4位マレーシアのアジアカップ敗退だけが確定した状況です。ちなみに3戦目はヨルダン対バーレーン戦、韓国対マレーシア戦となります。現在ヨルダンは FIFA ランク87位、
バーレーンは86位と力が拮抗。この対戦はやってみないとわからない状況。一方韓国は次戦、すでに敗退が決まったマレーシアと対戦。普通に考えると韓国が勝つことは間違いなさそう。もし次戦でヨルダンがバーレーンに勝った場合、韓国は最低でも3点差以上でマレーシアに勝利しないと1位通過は難しい状況。もしヨルダンが複数得点を取って勝った場合は、韓国が3点差で勝っても1位通過はかなり厳しい状況。ヨルダン1位、韓国2位の可能性がかなり高そうです。次戦ヨルダンが引き分けた場合、韓国が勝てば1位、もし引き分け負けの場合、ヨルダンが1位、韓国が2位となります。そしてヨルダンが負けた場合、韓国が勝つと1位通過、引き分け負けの場合、今度はバーレーンが1位、韓国は2位か3位になります。グループ E の視点で見ると、1位通過は日本と対戦する可能性が高そう。2位通過の場合、グループ F の1位サウジが有力。3位通過の場合、グループ A の1位カタールか、グループ D の1位イラク戦となります。ちなみにこのグループ E が3戦目を行うとき、グループ F 以外の結果はすでに出ています。ただ韓国対マレーシア戦、ヨルダン対バーレーン戦ともに25日20時半キックオフ。同グループの結果がわからない中、なかなか他グループの状況を見て戦略を立てるのも難しい状況。果たしてこの第3戦はどのような結果になるのでしょうかね。とても気になりますね。では最後に他のグループ状況も見ておきましょう。まずグループ A ですが、日本が3位通過になるとこの組の1位と対戦する可能性があります。こちらのグループはすでに開催国カタールが首位通過を確定させました。2位通過をかけて残り3カ国が争う構図。ただ中国は3戦目で首位カタール戦となり、かなり厳しい状況。中国の希望としては、首位抜けを確定させたカタールがターンオーバーで控え選手を出してくることでしょうか。次にグループ B、 こちらも日本が3位通過になるとこのグループの1位と対戦する可能性がありますね。こちらは現在オーストラリアとウズベキスタンの2強状態。第3戦でこの両者が対戦し、そこで1位と2位が確定しそうです。仮にウズベクが負け、現在3位のシリアが勝つと勝ち点4で並びます。そして初戦で両者は引き分けていますが、得失点差が現状4つもあるため、シリアが2位になるのはかなり厳しいと予想されます。次にグループ C、 ここはラウンド16で日本が対戦することはありません。現在イランと UAE が1位と2位で、3戦目でこの両者が対決します。ここも次戦で UAE が敗れ、3位のパレスチナが勝つと勝ち点が並びます。両者は2戦目の直接対決で引き分けていますが、現状得失点差が5も離れているため、パレスチナが2位に来ることはかなり厳しいと言えます。最後にグループ F、 こちらも日本がラウンド16で対戦することはありません。このグループはまだ1戦しか行っていないため、今夜行われる2戦目に注目が集まりますね。力関係で考えるとサウジアラビアの1位通過が有力に見えますが、果たしてどうなるでしょうか。本大会戦前の予想では日本が優勝候補筆頭と言われていましたが、イラク戦の敗戦によりかなり混沌としてきた感じがあります。日本サッカーファンとしてはかなりやきもきする展開ですが、大会を純粋に楽しむ人にとってはとても面白い展開になっているのかもしれませんね。いずれにしても今後日本代表が調子を取り戻して勝ち進んでくれることを願いたいと思います。ここまで動画をご視聴いただきありがとうございました。今回の内容はいかがでしたでしょうか。もしよろしければチャンネル登録と高評価ボタンを押していただけると今後の動画制作の励みとなります。ぜひよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。